キチャンネル。じゃあこんにちは。さあということで、ね、2022年にはなりましたけども、はい、あの出す動画がね、うん、多くて、あの12月で収まりきれない、はい、いいことですね。そうそうそう、出したいものがいっぱいあるっていうのは、あの計算していったら、おいもう正月来ちゃうぞみたいなね。うん、しかもあの年末には、はい、ゆうすけさんとね、うん、あのトモチンと、はい、あとビーボレヌと、はい、あの3人のスペシャル対談。すごいです。ちょっとおかしいな、おかしい、ちょっとおかしくない？トモチン、はい、ゆうすけさん、はい、まあまあいいでしょう。うん、そうですね。はい、そこによ、はい、ビーボレル入ってくるってどういうこと？え、なんで、そうなったんですか？いや、なんか俺がもし何かあったら、あのコラボできればいいですけって言ったら、そこ連絡来て。へぇー、あ、お会いした時に？そうそうそう。へぇ、だから今、あの企画、あの上げたの一つ、はい、あの、R1 出ろって。わぁ、そのね、オリックスのモノマネとかそういうのとか、ね、とか、なんか、わかんないけど、その、どうせやるんだったらネタ作りになるし、うん、その YouTube の企画で、はい、で、R1 でしかもな、こうコラボやってる時に調べたら応募期間中だって、はい、じゃあもう応募して出ればいいじゃんって言って、うん、で、出てどうだったのかは知らないけど、はい、うん、なぜなら、はい、今日まだ12月だからまだ12月半ばですねそうそうそう、だからまだ分かんないんだけど、はい、でも多分出てると思うよね。へぇ、頑張れたのか、はい、頑張れてないのかね。はい、私どの対談かまだね、ちょっと12月半ばなんで見てないですけど、そうそうそう、はい、あの年末に向けて出るんで、はい、わかりました。さあということで、はい、今日はですね、2021年の里崎チャンネル的ベストナイン発表します。はい、これはね、里崎が総チェックで全試合見て、うん、毎週ピッチャーから、外野、しかもポジション別、レフト、センター、ライト、はい、でパ・リーグは DH も含めて毎週ベストナインを月曜日に出してきましたけども、はい、それの合計ポイントが高い人がベストナインです。おー、選ばれた回数が多い人ということですね。そうそう、だから俺毎週つけてるから、うん、もう記入漏れ、うん、記憶漏れ、印象、はい、全く関係ないから。ああ、そうか。だから記憶漏れもしないし、記録漏れもしないし、はい、印象で投票したりしないからね。はい、事実のみ。はい、だから誰がもうなってるかも分かんない。その1週間の一番良かったと思った人が選ばれてるわけですよね。選ばれる、そう、1週間に、うん、まあ、1ヶ月に最低4回ね、うん、はい、だからピッチャーはその1週間で一番頑張ったピッチャー、うん、キャッチャーは1週間で頑張ったキャッチャーがポジション別にセーバー全部選ばれてるわけ。おー、それがもう毎週選ばれてるから、はい、印象とかで選ばないよね。おー、あとあのトータル成績見て、じゃあこいつかっていうもないよね。やっぱ複数回取ってる人っていうのは本当にこう確実性というか、そう、確実性に、うん、もうあの1週間、うん、コンスタンスに、はい、1日だけ棒打賞じゃ選ばれないから、はいはい、もう 1週間コンスタンスに結果を出し続けた人だけ、うん、だからもうリアルベストラインかもしれない。そうですね、それが一番多く選ばれた人ですもんね。そう、週間ベストラインに、そうそう、そのポジションで、ね、うん、だから印象操作だから、ホームランを取ったからベストラインやろうとかないからね。そうです、だからタイトル取っても、はい、ベストラインに入ってない可能性ある。なんかそう思うとあれですね、本当のベストナインより細かく選んだ、うん、細かく見て選んだベストナインですね。そうそうそう、うん、でも多少主観入ってるけどね、俺のね。まあまあそうですそうですよね、頑張った、まあ、でもまあそれ仕方ないよね、はい、そうです。でも主観も、うん、さっきも言ったように何回も取れないから、うん、それだけじゃ、はい、ね、ということで、はい、今日はパ・リーグを発表していきたいと思います。はい、まずは、うん、ピッチャーか。はい、ピッチャーね、本当のベストナインは山本、うん、279票。え、でも宮城、増田、千賀に1票ずつ入ってる。うん、これちょっと問題あるね。そうですか。いや、今年の山本がよ、うん、満票じゃなかったら、はい、どうやったら満票なの、逆に。そうですよ。じゃあその1票っていうのは皆さんこうどういうところを見て1票を入れてるんですかね。いやー、誰が入れたか知りたいね。そう、日本は無記名だから、うん、うん、いや今年の山本を入れないって、うん、もう山本が嫌いとしか思えないで。それかその他の投手のこういいところとかそういうところを見てきて入れてあげたいなって気持ちなんですかね。いや、そんなの入れないじゃん、そんな親心とか。ああ、そうですね。だって18勝5敗よ、防御率 1.39 よ、15連勝よ、はい、沢村賞よ、まあ、確かにベストナインってだってベストを選ぶ、ね、ものですからね、ほぼ全冠よ。うん、これはちょっと問題あるね。そうですね、挙手で教えてほしい、私ですって。あ、そう、いや正当性あるんだったら言えると思うよ。うん、いや私は、
山本じゃないと、はい、これですと、うん、なぜならばって言ってね、うん、それを知りたいね。でも本当にそのもしかしたら僅差で選ばれる選ばれないの年とかもあるわけじゃないですか、うん、そういう時って1票ってものすごく大事になってくるので。そうそうそう、だからそのね、うん、今年の新人王の栗林、はい、牧をね、うん、そりゃどっちに言おうかなってみんなが迷うね、はい、うん、これは仕方ないと思う、はい、山本一択でしょって、うん、だから俺今日一番最初にピッチャー持ってきたのよ、はい、まあ、これで俺がねこれ山本じゃなかったらね、はい、今まで言ったトークがね、はい、全部どうしたんやっていう話になるけどもこれはもう仕方ない、はい、うん、仕方ない、それはもう選ばれなかったのね、はい、俺は見た中でだから、はい、俺はそんな15連勝とか印象で選ばないから、はい、まあ、一瞬一瞬で1週間で活躍した人がね、うん、はい、選ばれるんで、うん、じゃあピッチャー、はい、じゃあ最後にしようかね、ピッチャー最後にしよう。そんな引っ張ります、うん、キャッチャーからでしょ、はい、はい、ここから視聴率落ちる可能性あるから。あ、そうですか。何やその適当なベストワイみたいになっちゃったら困るから、はい、ピッチャー最後にするわ。わかりました、はい、キャッチャーから、はい、キャッチャーは、うん、本当のベストワインは森、うん、165票、はい、で2位が甲斐102票、うん、っていうところでね、まあ、ここはまあ2人に1つっていうね、うん、とかでやっぱ森井3割9厘ホームラン11本だからね、すごいですね、これはね、うん、素晴らしいと、はい、思いますよ。打ってるという、うん、まあ、惜しくもね里崎翔は逃しましたけどね、うん、はい、それはもう惜しい、うん、はい、ということでキャッチャー、はい、里崎チャンネル的、はい、ベストナインはこちらです。西武森友哉です。うん、はい、おめでとうございます、はい、15票トップです。はい、12球団トップです。ポジションあれですよね、2番手が甲斐選手ですで、3回全然違いますね。そうだからその全ポジション合わせて15票、はい、だから15週連続 MVP、うん、連続じゃなくて15週 MVP、はい、最多です。最多で、ね、もうダントツですよ。ですね、はい、うん、でまあ、あとね甲斐、伏見、田村、清水、若月、太田とかね、はい、だからこの1票とかがワンチャン活躍よ。うん印象試合を決めたり、そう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 、とか、うん、トータルで見たらそんなだけども、はい、みたいな、うん、っていうねところで断定的な活躍はもうダントツ森選手、15周だからね、これはすごいよ。だってほぼ4ヶ月よ。そうですね、うん、4ヶ月 MVP よ、はい、いや週間ベストラインよ、はい、じゃあ次、はい、ファースト、うん、ファーストはね本当のベストラインはレアード、うん、187票、はい、2位鈴木大地72票、 T 岡田14票で、佐々木式はファーストが7票で同率です、はい、おー鈴木大地とレアです。おー鈴木大地はファーストで6回サードで1回、うん、レアードはファーストで6回 DH で1回取った。あ、じゃあファーストで取った数も一緒ということ。そうなんですよ、うん、でもベースラインなんで、はい、こう決めなきゃいけないです。え、決めるんですか。あ、どちらかに。もう同票で、まあ、里崎的は2人でいいやじゃないですか。いや、ダメです。はい、発表します、はい、ファーストレアード。はい、ファーストはレアードです。だと思った。いや、これはもうホームランも打ってるし、はいはい、やっぱ成績だけを見るとやっぱりレアードになってくるんで、うん、はい、まあ、これがね1票でも第一が多かったら第一になりますけど、うん、はい、ここはもう同率っていうことで最後は里崎の主観的好みが入ります、はい、はい、セカンドです。はい、本当のベストナインは中村翔吾、うん、226票、2位浅村、51票、うん、これ、浅村の牙城が崩れるっていう、うん、はい、ね、浅村王国がちょっと崩れて、だから中村翔吾初受賞だからね、はい、ということで、はい、佐々木的セカンドはこちらです。10周ベストナインの中村翔吾です。おめでとうございます。あ、でもダントツですね。そう、しっかりこれ浅村の名前に負けないで俺もちゃんと中村を10周 MVP 選んでるんですよ。すごいベストナインで、浅村3票、三森3票、渡辺3票、殿崎2、で山崎、セカンドとショートで1回です、はい、でシュート1回ということでね、うん、もうこうダントツです、はい、こちらも、まあ、だから本当にいい時がずっと続いてたってことですね。そうそうそう、継続的にね、うん、はい、続いて、はい、サードです、はい、サードのね、本当のベストは宗、242票で、2位の中村だけは18票、茂木16票、だからここも結構割れてるんですね。いや、でもダントツよ、242票だから、ね、あ、そうか、242か、うん、ダントツで宗、うん、初受賞、はい、佐々木サードはこちらです。じゃーん、じゃんじゃん、宗7週です、ベストナイン、おめでとうございます。茂木がね、6週だから、うん、ちょっとギリギリ迫ってた。そうですね、茂木のね、前半だから、前半茂木、はい、後半宗なのよ。うん、だから大げさに言うとよ、はい、ここまでの
票が離れることないんです、うん、でも茂木のやっぱ前半の活躍すごかったね、はい、今年の。でそこはね、でモディが収まってからだから、うん、途中出なかったりしてたからね、はい、前半茂木、後半宗、うん、投票でこんなに大差つくのは後半の印象です。はい、いやもうで記者さんもまあ印象っていうのは大きいじゃないですか。そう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 、後半に活躍してまあ優勝もしてっていうところもあるので、やっぱり印象は強くなりますね。サードも胸しかいないなみたいな、うん、そう。でも佐々木的は毎週見てるんで、はい、接戦だんだよ。本当そうですね、これ毎週つけてるからこそですね。そうだ、これ1年間見てるとすごい分かる。だから茂木がやっぱ前半の茂木、後半の胸、はい、で記者の投票にするとやっぱ終わりで活躍する方が印象高いじゃんね、はい、これはもう何でもそうだけど、うん、だからこんな大差つくけども、正直そんな大差ないね、はい、で安田が4回、うん、で野村3回、スパンジェンバーグ3回、はい、で松田1回とね、うん、っていうところで、うん、ショート、はい、ショートは源田です、219票、うん、2位が紅林の49票です、うん、ショートはこちらです、はい、12周ベストナインの源田です。おーだってもう、おめでとうございます。前半なんて源田しか言ってなかったよ、本当に坂道コロコロとか、はい、キャッチフレーズで、ね、そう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 、はい、一言でね、はい、で続いてね、2位がね藤岡、うん、ショートで3回、サードで1回で、3位が、小深田、うん、で牧原、はい、で紅林、エチャバリア、今宮、うん、小深田もちょっと最後らへんね、山崎にね、あ、そう、出なくなっちゃったからね。でももうダントツです、はい、源田は、うん、まあこれはもう、まあ、皆さん大納得じゃないですか、うん、源田しかいないね、うん、正直、はい、あのもう源田がダメだった時に他のやつ探すのが大変だったもん、どれにしようかなみたいな、コンスタンスに1週間活躍してるやついねえなって、うん、でもその中で藤岡はいいところで打ってたりしてたんで、はい、でもまあここはもう源田だね、うん、だってもう4回目だからね。でも紅林くんもやっぱり1年守りましたからね。守ったけども、そう、源田に比べると、まあ、それはそれはちょっとね、うん、まだまだだね、はい、外野手、うん、外野手は、はい、杉本、吉田、柳田、はい、で、時点で荻野で、島内、うん、島内なんて打点王なのに51票しか入ってないよ、うん、どんだけイメージ薄いんやっていう、本当そうなんですね。さあ、ということで、はい、佐々木的、はい、佐々木的ベストナインはポジション別なんで、うん、発表します。レフト8周ベストナイン獲得で吉田、うーん、レフトで5回、 DH で3回受賞してます、はい、はい、で時点で T 岡田4回、芝内4回、おー、入れてくれてるの嬉しいですね。で岡島3回、はい、西川2回、グラシアル2回、うん、で横江角中愛斗が1回ずつと、はい、レフトで、うん、取ってますけども、杉本がもうダントツです、はい、あ、杉本じゃない、吉田、はい、正隆がもうダントツです、うん、これはもう仕方ないですね。そうですね、はい、センター発表します、はい、僅差です。1位が11周、うん、2位が10周です。おお、もう1周差じゃないですか。そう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 、うん、センター11周ベストライン獲得、ロッテ荻野貴司。おお、あ、初めて。そう、ベストナインとちょっと、柳田なんて、うん、去年もう This is God とかもう柳田しかいなかったの、はい、その牙城を崩した荻野、センターです、うん、でセンターで7回、レフトで4回取ってます、はい、で柳田はセンターで5回、ライトで3回、 DH2 回取ってるんですよ、うんうんうん、で3位が福田周平、オリックス、はい、センターで3回、セカンドで1回、で藤原4回、で浅間2回、岡、松本、岸、若林、辰巳、中川が1回ずつ、はい、取ってますけども、うん、荻野はここは初めてだね。そう、初めてなんです。初めて本家と変わるっていうね、はい、うん、あ、じゃあ俺も本家とそこそこ一緒だったんだね。そう考えたら、そう、今まで全部一緒ですよ。あ、じゃあもう俺が決めてもいいってこと？それはまた全く別のお話ですよね。もうベストナインは佐々木さんに決めてもらおうみたいな。あ、でも信憑性はありますよね。そう考えたら俺の毎週やってるのもあながち、はい、嘘じゃないね。うん、いや本当そう思います。リアルだね。うん、まあ、記者さんは1年の印象ですけど、毎週を毎週の成績見て、試合見て成績見て出してるから、はい、うん、俺も結構やるね。信憑性はあります、ね。じゃあもう荻野だね。はい、まあ、僅差ですけどね。あ、うん、じゃあ荻野にあげたい、荻野にあげたいな、こうやってどうぞって。じゃあ俺の子供に作らせようかな、画用紙で絵描いて。荻野選手。ちょっと里崎チャンネル。ベスト9って言っていいじゃないですか。嬉しいと思います。かわいい。
額に入れて、はい、分かんないよね、あの50年ぐらい経ったら、はい、あのそれが1000万になってるか分かんないじゃんね。そうですね、うちの子供がなんかめっちゃ若干になってね、うん、はい、え、うまいんですか。いや、もうそんな小学校1年間かっこいい、ええよ、そんなうまいわけない。うまい、もう何ピカソがうまいって言われるぐらいやから、はい、もう俺らには美的感覚ないよ、何がうまいか表できないよ、ね、いや、なんかもう画家になるぐらい何かこう目を出してるのかなと思って。いやいや、そういうのはない、雰囲気だけあるだけ、うん、じゃあ続いて、はい、ライト、はい、13周ベストライン獲得、うん、杉本裕太郎、まずホームラン王ですから。そうそう、うん、でも栗原も8周だから、はい、ライト4回、レフト3回、三塁1回と、うん、結構マルチに取ってんのよ、栗原も。だいい活躍は本当にしてるってことなんですね、うん、で近藤もライト3回、DH2 回、レフト1回取ってる、はい、で木村が1回取ってるっていう、はい、でまあここはね。で続いて、はい、DH、はい、DH は近藤144票、うん、DH の発表です、はい、5周ベストナイン、デスバイナ、おー、デスバイナです。はい、これまた変わりましたね。そうだってもう、うん、あの多分、うん、あのどこにノミネートされるかと、今度守備も守ってるからね、結構終盤 DH の方が多かったけども、はい、うん、守備守ってるから、あと中村剛也、マーティンで栗山銀次、中田翔太、はい、1回ずつ入ってますけども、うん、デスパイネが、はい、DH ということで、うん、うん、さあ最後に、はい、ピッチャーです、はい、佐々木チャンネル式ベストナイン投手、文句言わないでね、6周ベストナイン獲得、山本由伸。いや、でしょうね。でしょうね。でしょうね、でしょ、はい、いや、よかったこれ山本で。いや、でも逆に佐藤さんが山本をこんだけ選んでなかったら、うん、ちょっとびっくりですよ。いや、でももう、うん、あの毎週だからさ、はい、あのまあ、リリーフ、ね、要は、そうそう、山本が、はい、あの7回零封で勝ち投手になっても、うん、はい、その週に完封してるやつがいたら、そいつになる。あ、そっか。そう、ピッチャーの方がそう思うと選ばれにくいですね。そう、選ばれにくいのよ、うん、あの山本が6回2失点ってことで変わって、はい、誰かが8回、うん、あの1失点とか零封だったら、はい、そいつになるんだよ。そっか、1週間で見てるからこそちょっと選ばれにくいところがある。そうそうそう、ピッチャーは1週間で見ると、はい、あの逆転する可能性が十分あるのよ、うん、だってリリーフピッチャーもめっちゃノミネートされてますから。そうそうそう、で2位がね、うん、2週の平良、はい、小島なのよ、うん、でこれあの去年とかだともう3週ぐらいでベストラインだったよな。そうですね、うん、6週ってまだ取ってる方で、すごいピッチャーだけは本当に分かんない、うん、あ、確かにこのノミネートのされ方、選ばれ方だとピッチャーは難しいですね、うん、しかもあの特別賞がピッチャーが結構多いんで、はい、うん、そこで特別賞でポイントを盛り返すパターンもあるから、はい、何気にピッチャーは難しいんで。そうですね、あの、まあ、わけわからない人がえみたいな、あ、3回選ばれてるみたいな。そうそうだ、だから俺もこれ見て初めて、あ、山本でよかったって思ったけど、でも、あの毎週やってるから、はい、だから印象操作じゃなくなるから、うん、だからそこら辺がピッチャーは本当に難しいと思う、うん、そうですね、うん、うん、まあ、そんな中、6票っていう、まあ、ダントツで山本投手になりましたね。でもそうだね、だからまあ知りたいのはやっぱこの外野も、まあ、マーティンまでは分かるけどね、ちょっとマーティン以下の人たちがちょっとなぜか聞きたいよね。あ、なぜこの人に入れたのかというところ。福田、栗原、辰巳、岡、藤原、愛斗みたいな、うん、確かに、まあまあ、うん、まあ、ベストナインを選んでくださいっていう票の入れ方ではないですよね。その中、輝いたプレー集だったらあるね、うんうん、入れたくなる気持ちはね、分かりますよ。分かんない、分かんない、あの応援してる選手とか、まあ、仲いい選手とか記者の方もいるんでしょうね。いやいや、もうそんなんで入れちゃダメよ。そうですよ、責任を持って入れていただかないといけない。万が一、そうだって、あの俺らがこの童話が大好きで、はい、王様とワインっていう話で、はい、その村はそのワインの名産地だったの、はい、で年に1回だけ全員がその作ったワインをコップ1杯王様に納めるっていう、一番最初の、はい、でその樽に入れていくっていうのをこう回っていって、みんながこう樽にワインを入れていって、はい、うん、その完成したのがその年収穫したこの村での一番搾りを王様が飲むっていうのの童話なんだけども、一人の村人がちょっとその時不作で、はい、で俺だけ水入れてもわからんやろって言って、うん、もうその大きな樽の中に入れるから、はい、俺だけ水入れてもわからんやろって言って、この、赤いコップに水を入れて、へー、で樽に水を入れたの、はい、
で、うん、王様の元に運ばれていって、うん、じゃあ王様がじゃあ今年初めての収穫したワインって言ったら飲んだら水だったっていう、うん、え、なんで全員がわからんやろと思って水入れたの。不作だったから、はい、でそしたら水だから自分一人だったらわからんやろと思っても、うん、みんながそう思ってやったらそれになっちゃうよっていう。そうですね。だから俺一人でね、分からんやろと思ってみんながやったらベストラン選ばれるからで。そうですね。可能性的にはよ、うん、まあ、なくはないですね。そうあるのよ、うん、そういうのがね、はい、だからその俺だけだったら分からんやろはダメなのよ、うん、そうやってね、だからもうちょっと自覚を持ってやってほしいね、はい、俺はもうこの王様とワイン、この、 あのお題は俺が考えたんだけど、はい、あの何のお題か忘れちゃったから、はい、でもそういう話があるのよ。へー、まあね、知ってる方はね、ぜひコメント欄お願いします。あ、そうですね、皆さん責任を持ってね、うん、一票って重いですからね。そうそうそう、うん、そう、やっぱベストナインだからね、はい、そういった面ではね、うん、まあでも、さすがき的には、まあ、今回こんなベストナインですけども、はい、受賞した皆さんには、うん、はい、さすがきと袴田から、うん、愛を込めておめでとうを言いたいと思います。おめでとう、おめでとう。